新宿行きが発車します。
狭山市、次は狭山市です。まもなく狭山市です。お出口は左側です。そうです。それ一番左側です。
はシフトブロザーです。まもなくシフトブロザーです。お出口は左側です。
座らない？座らないの？次だから。いらない。あ、乗り換えか。乗り換えで。電話は本当は話してね。ああ、そう。やってた。西武線をご利用くださいましてありがとうございました。次は所沢、次は所沢、お出口は左側です。池袋線をご利用のお客様が乗り換えです。秋津、池袋、新木場、渋谷、横浜方面は向かい側3番ホームに、西武球場前、安納、西武秩父方面は橋を渡り5番ホームにお乗り換えください。今度の急行池袋行き39分発、各駅停車池袋行き44分発、今度の各駅停車飯能行き43分発です。車内に忘れ物をなさいませんようご注意ください。これは行くんじゃない？あっち乗るんだ。しまうなりが走って。はい、ありがとうございます。はいどうも。所沢で池袋線をご利用のお客様が乗り換えです。発車まで2分ほどお待ちください。この電車が急行西武新宿行きです。お待たせいたしました。まもなく発車いたします。2番ホームから急行西武新宿行きを発車いたします。お待たせいたしました。西武線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は急行西武新宿行きです。止まる駅は七島目の国駅と上石神井、鷺宮、岡山方です。途中七市と上石神井でそれぞれ各駅停車に乗り継いでいます。高田馬
おいでのお客様が乗り換えです。お客様にお知らせいたします。電車に乗れば乗るほどポイントがかかる乗車ポイントサービスリピートプラスでは、10月、11月の期間限定で3回乗るだけキャンペーンを実施中です。詳しくは西武鉄道の乗車ポイント特設ウェブサイトをご覧ください。東村山、お出口は右側です。国分寺線の西武おいでのお客様が乗り換えです。国分寺行き2番ホームから53分発、小川で海島行きに乗り換えられます。西武行き3番ホームから50分発です。東村山駅では高架化工事を行っております。足元にご注意ください。東村山です。国分寺線と西武へおいでのお客様が乗り換えです。内容終了です。了解しました。警報を発射いたします。左側です。了解しました。上り対応終了です。了解しました。発車します。
小平です。海自の線とタバコ線をご利用のお客様が乗り換えです。急行を申し上げました。次は花子ガニ、次は花子ガニです。急行を発車いたします。急行を発車いたします。
の各駅停車が降りたホームから15時1分発です。この先上石神井は前を結ぶ各駅停車に連絡します。次は上石神井に乗ります。次は上石神井、次は上石神井です。上石神井の次は鷺宮に停まります。通過駅おいでのお客様がお理解ください。各駅へおいでのお客様も次の上石神井での乗り換えが便利です。
次は鷺宮に停まります。まもなく1番ホーム各駅停車田町行きが8両編成で参ります。黄色い線の内側をお待ちください。まもなく1番ホーム各駅停車田町行きが8両編成で次は鷺宮に停まります。まもなく発車します。お待ちください。始めます。お急ぎの方はこの電車をご利用ください。ご覧のお待たせいたしました。鷺宮出ますと高野のままに停まります。通過駅はこの駅です。
次は中野のまま。次は中野のままです。山手線、東西線は乗り換えです。この先ポイントやカーブの多い間走行いたします。お電車のお客様、ご注意ください。
ました。まもなく高田馬場に到着です。お出口は左側です。山手線、東西線は乗り換えです。ご利用際、忘れ物をなさいませんようご注意ください。高田馬場です。ありがとうございました。次は西武新宿終点です。3番ホームに着きます。お出口は左側です。ご利用際忘れ物なさいませんようご注意ください。車内をスローのご搭乗くださいませんようご注意ください。